った芋虫一匹になぜそれほどこだわる、諸星。うるせえ。芋虫が蝶々になれなかったら何のために生まれてきたかわからんじゃないか。へん、何をバカな。そんな不細工な芋虫が美しい蝶になってたまるか。なる。たとえ今は醜くともやがて立派な蝶々になるんだ。やはり実力で分からせるしかないようだな。誰、来るなら来い。なんだあの光は。あ、何か来るっちゃ。え、どらどら。ダリ、あれだっちゃ。イモちゃん、あ、イモちゃんが綺麗になった。パパ、ママ、お世話になりました。本当にありがとう。イモちゃん、君は。はい、パパ、私は妖精です。おいしいものをいっぱい食べて立派な妖精になるために人間界に参りました。道理でガツガツしてたわけだ。ロマンがないな。でも、妖精になれたのはパパのおかげです。私が綺麗になるって信じてくれたから。パパ、ママ、これで私は晴れて妖精界に帰ることができます。さようなら。本当にありがとう。ダーリンは信じてたから。パパ、ママ、さようなら。イモちゃん。